よっ。岡山県の北部では清涼な気候と豊かな清流に恵まれ、各地で葉わさびの栽培が行われています。こちら川見野町でも冬、美味しい葉わさびが収穫されます。小さいお子さんから、お年寄りの方まで美味しく召し上がっていただける優しいマイルドな辛みが特徴で自慢です。温度管理と水の管理と、あと適度な栄養を時々与えてあげるということに気をつけて栽培しています。ほのかな辛みとご飯との相性がぴったりです。葉わさびが食卓に並ぶ頃、岡山の春はもう間近です。もう彼氏じゃのうて、ただの同級生じゃが。同級生か、びっくりさすな。なこぜ、今度の日曜どっか遊び行こうか。どけいくん。どけいくん、岡山弁でこれはどこへ行くのという意味です。どけいはどこへ、こけいはここへなど、岡山では絵を伸ばして方向を表すことが一般的です。でも友達と映画見に行く約束しとるもん。聞くところによると、真庭市の蒜山地域には悪人がいないそうだ。そんなユートピアが岡山県にあったとは。岡山県真庭市の蒜山地域には、悪人を食べてしまうスイトンという名前の妖怪が住むと伝えられ、至る所でその像を見ることができます。どんなところでもスイートン飛んで行ってトント降り立つというようなことから、スイトンという名前がついたと言われております。恐ろしい姿はしておりますけれどね、スイトンというのはね、人をその正しい道に戻すために、お年寄りが子供たちに話して聞かせた、いわば生活の知恵の一環だったわけですね。スイトンは平和を愛する蒜山の人々の思いから生まれたのかもしれませんね。まさかあなたの後ろにも。岡山県瀬戸内市にある岡山憩いの村、今日はここで鬼のお面に絵付けをします。ほほう、桃地の鬼は赤鬼か。桃太郎じゃ。ご先祖様、面に絵付けをして、わしの代わりに鬼ヶ島で戦った鬼たちを癒しておくれ。はい。ぬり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 、うんと強そうな鬼にしよっと。頼んだぞ、桃っち。ムラができないようにしっかり塗らなきゃね。よし、あとちょっと。仕上げに目玉を塗ったら出来上がり。完成。おお、なかなかいい出来じゃの。でも鬼だったらこっちの方がいいな。やれやれ。